ー幅の3メーターですね。520円。はい、ロープ買いました。80メーターですね。これはメーターが88円で80メーターなので7040円ですな。これで台風対策できます。はい、切りました。これを焼いていきます。バーナーで。